すみません。Uwi ako dasay. はい。それから、お味噌ako dasay. はい。少々お待ちください。いらっしゃいませ。どうぞこちらへ。どうも、アイスティーがありますか？はい、ですよね。じゃあ、アイスティーオープンダウンしてください。はい。それから、ピッツァと一つと、パスタを一つください。はい。少々お待ちください。すみません。ご人ですか？入りましょうか？すみません。今、はい、好きです。どのぐらい待ちますか？ 10分ぐらい。ですか？じゃあ、待たせます。羽田航空お願いします。はい。どの頃なかかりました？そうですね。20分ぐらいです。ABC ホテルわかりますか？さあ、どの辺ですか？六本木の駅の近くです。はい、わかりますか？次の信号、右ね、お願いします。はい。このカード、左ね、お願いします。はい。アパートの前でいいです。はい。もしもし。はい、レストラン東京でございます。予約したいですが。はい、いつでしょうか？金曜日の晩、4人ですが、空いてますか？少々お待ちください。はい、空いてございます。では、お願いします。お名前と電話番号お願いいたします。石と申します。何時頃入れましたか7時頃になると思います。かしこまりました。では、お待ちしています。次はいつがよろしいですか？来週の火曜日は空いてますか？お時間は今日と同じ5時はどうですか？すみません。もういっぱいです。火曜日は何時空いてますか？火曜日は3時か6時が空いてます。じゃあ、6時にお願いします。はい。では、お大事に。すみません、チェックインお願いします。はい、かしこまりました。パスポートと国券を拝見できますか？はい、どうぞ。ありがとうございます。お荷物をお預けになりますか？はい、これをお願いします。お荷物は20キロで、座がないです。こちらが搭乗券です。
Arigato gozaimasu. Dojo Goji wa Jogoban de Hotsu Kaiza wa Goga Ninja desu. タイ玉より成田行き JL3 逆人便の搭乗を開始いたします。すみません。こちらはDojo Goji Dojoban desuか？はい、そうです。搭乗券とパスポートを拝見できますか？はい、どうぞ。ありがとうございます。これからご搭乗ください。ありがとうございます。